どうもホゲボイスです。えちゃんです。小林です。普通に言ったケケですケケってさ、はい、加藤、加藤です。おほら小林かやろ加藤、加藤だからケケケケ行こうかとな。あ、ケケだからそれということで、いや、ということでオール優勝おめでとうございます。 MVP だ。えげつなかった。すごかった。あれはえげつなかった。ね。あれももう、白旗ですね、うちね。乾杯。乾杯。うん、もう乾杯でした。2分ぐらいで分かった。やべえ。これ負けたな。2分ぐらいで分かった。まぁちょっとね。そうですね。まぁ、あ、オールデンの話は最後にして。そうですね。掘っていきましょう。掘っていきましょう。はい。経験を掘っていきましょう。掘っていきましょう。今日お姉ちゃんの話はなし。お夕食で。はい。約束できてるみたいな。もう言ってる。もう言ってる。もう使えないっす。まあまず ね, そうですね、バスケとの出会いの、うんうん、はい、ケイケイ君の、俺ケイちゃんって呼んでんだけどね。本当ですかね。はい、そうです。ケイちゃん、ケイちゃんのバスケの出会いは何？一番始めたきっかけ、始めたきっかけは自分3つ目にお姉ちゃんがいて、うん、お姉ちゃんが小学校の時にバスケをやってて、うん、でそこにあの、まあ、自分のお母さんと一緒に小学校に迎えてたんですよ。うん、でバーッと見てたら、うん、その時 の, そのミニバスのコーチが、うん、ちょうちょう。おーみたいな。そんな機会。あ、そうです。迎えに一緒に行ってて、見てて、みたいな。バスケやろうよ、みたいな感じで、誘われて、やり始めたって思うんです。はい、それは小学校？2年生とかですね。2年生。はい、出身がね、俺さっき聞いちゃったんだけど、はい、出身は鳥取です。鳥取。鳥取行ったことないな。行ったことないでしょ。もう唯一のいる鳥取。鳥取なんだ。へぇ、もう、砂丘しかわかんない。本当にでも、それしかわかんない、ね、砂丘しかない、ね、怒られてほぼ砂丘です。そこで小学校2年で始めるじゃん。はい、ミニバスは結構強かった。いや、全然全 然, 全然。あ、でも自分の1個目の代ぐらいで、うん、県で優勝とかはしたことあるけど、うん、けど全然もう全国行ったとかはないの？はないっすね。経験が、はい、ないんですか。鳥取の中でも、うん、一応市内なんですけど、うん、ちょっと外れた方にあって、うん、本当にまあ一クラスしかなくてみたいな。え、学年でね、だっけ、6年何組とか、クラス名ないんだ。ですよ、6年、5年、4年とか。千尋と一緒じゃない。そうだ、島だ、島だ、4人だぞ。もうちょいいたんすよ。先生って4人だぞ。あ、そういうとこだった。1クラスの時でも20人いるか、いるかな、そんぐらい。え、そんでミニバスはでも成り立つんだ。いや、だからバレー部から引っ張ってきたとか。あー、掛け持ちみたいな。そうです、そうです。みんなそうだ。ほぼほぼそうですね。じゃあバレー部もバスケが引っ張ってくるみたいな。いや、なんかバレーはね、いたんすよ。いたんすよ。なんで？いや、わかんないっすね。怖かったんすかね、こっちが。怖かったんだ。そういうことだ。え、お姉ちゃんはどういうきっかけで始めたの、うん、バスケ。その小学校にあった部活が、多分バレーと、うん、バスケと2つ3つしかなかった。そうそう、そういうレベルなんですよね。スラムダンクとかじゃないんだ。じゃないですね。じゃないんだ。まあそう、あったとしても野球で、まあ男の子がやってて、多分消去法で多分あれじゃないって言ってバスケになったなと思うんですね。KK も別にバスケが好きだっていうわけじゃなくて、そのおじさんに呼ばれて始めた。そうですね、始めはスラムダンクとかじゃない。あ、じゃないですね。じゃないんだ。珍しいパターンだね。そうですね。ね、なんかこう望んで入った感じじゃないかな、ね、うん、でそこで中学校は、中学校はまたちょっとその、うん、まあ学校自体やっぱちっちゃいところだったんで、うん、その中学校にバスケ部がなかったんですよ。で自分のその1個目の代が強かったんで、うん、中学校に進学して、うん、バスケ部を作って初めて、うん、初めて作った。その強かった代が進学して中学校でバスケ部作った、うん、でもそこには指導者もいないし、いない、うん、もうほぼ初心者の人だったんで、うん、でちょっと自分はどうしようかなって悩んでた時に、うん、自分のまあ、お姉ちゃんもその中学校行ってたんですけど、うんうん、バスケもない、女子もないしって話もなくて、うんうん、そしたらおばあちゃん家が、うん、ちょっと違う、鳥取って東部、中部、西部って分かれてて、うん、その中部地方におばあちゃん家があって、そこのおばあちゃんのところに住所を置けば、うん、まあ、そのバスケできる中学校に行ける、うん、ると。そうです。へえ。たまたまその中学校がその県の選抜とかを教える先生がいたんです。自分の姉ちゃん先に行ってそっちでバスケ教えてもらってて、うんうん、で自分もじゃあもうそうしようって、もうその時はまあバスケめちゃめちゃ好きだったんで、うんうんうん、もっといいところでやりたいと思って、うん、その倉吉市ってとか中部の方に中1から行ったって、うん、転入じゃないけど。あ、そうです。場所違って行ったんだ。そうです。へえ。もうその時ハマってたんだ。その時はもうドハマりです、ね、ドハマりです、ね、はい、まあ、親がその庭にリングも買ってくれてたんで。あ、そう。小学校の練習終わってずっとバスケして、うん、親はバスケやってたとかじゃなくて、いや、
全然違う。やってないんだ。お父さん野球やってて、うん、お母さんソフトボールやってました。じゃあ中学校はそこそこじゃあ指導者もいたし強かったって。あ、そうですね。中学校の時も、まあ、その県で優勝を、鳥取県内では、はい、したことがでも1回ぐらいですね。自分それも1個上の代なんですけど、うん、優勝したぐらいですかね、うんうんうん。キャプテンだったりした。いや、なんかその時なんかなんですかね、ちょっと反抗期だったのか分かんないですけど。ずっと反抗期じゃん。いや違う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 。なんかちょっとキャプテンだるくねみたいな。なんか嫌だよねみたいな。なんか謎にそういうなんかあったなと思うんですよ。ね、俺エースだしみたいな。いやいや、エースじゃないですけど。でもその時その同じあの学年でバスケ部、中学校から始めたやつがいて、うん、もうすごいめっちゃ元気な陽気なやつがいて、うん、キャラクターも良かったんで、うん、まあ、ちょっとキャプテンやれよ。中学校からバスケ始めたやつがキャプテンやって。そういうパターン多いのがね、やっぱね。うまく乗っけられちゃっただけだからね。自由よりできるってことでしょ。そうですよ。でも副キャプテンをやってたの。一応はい、副キャプテンという形でやってました。じゃあ今の44と一緒だね、副キャプテン。キャプテンでしょ。キャプテンっていうなんかなあれもないっすけど、ね、概念そう概念もないっすね。りょうくんかと思った俺キャプテン。しゃべれないした。しゃべれるもん。一応は自分は、ね、声めちゃくちゃいいし。そこ大事だ。毎回言うし。マジめちゃくちゃぐらい。まあいいですね。言われてみてわかるけど、ね、そこはあんま言う人はあんまりね。で中学校はまあそこそこ強くて、はいはい、じゃあ高校も推薦とか。いや高校は結局、うん、その鳥取県の一番強かった高校に、うん、まあ、普通に自分で受験して受験して県立だったんで行ったっていう感じですね。受験して普通にバスケ部入れたんだ。はい、入りました。入れんだ。そこは何高校？そこは鳥取東高校って言うんですよ、うん、一応その時はまずっと県で強くてインターハイとかウィンターとかも出てて、うん、先生もなんかその中国地方のエンデバーの先生とかをする方で、うん、まあ、すごいいい先生だったんです。いい先生だ。KK の時代は全国は16掛けで負けるぐらいですか、ね、うん、インターハイとか1回戦勝って2回戦目でもう延岡とやるよみたいな。あ、じゃあもう全国は常連だった感じ。一応さ、自分たちの代も3年間はずっと出てました。いたわ、やっぱりいるんだね。やっぱいるんです、ね、全国行くやつ。じゃあ高校はまあそんな感じで、はい、その後大学だ。はい、大学です。日体ですね。それは推薦っていうではないです。ではないよ、違うのです。まだ推薦じゃねえ。違う結構言われるんですけど、本当に自分一般で、うん、一応その関西と、うん、その東海地区からの大学の推薦はあったんですけど、うん、なんか自分的にすごい関東のやっぱ高いレベルでバスケやりたいってことがあって、うんうん、バスケだけじゃ真面目なんだね、意外とね。バスケも真面目です。バスケは意外と真面目。真面目な。ね、真面目な、はい。顔でもちょっと怖いもんね。それはまあよく言われる。ね、もうしょうがないしょうがない。しょうがない。帰れないですか。まあ新平とかよりいいけどね。顔も怖すぎ。新平怖いっすね。じゃあ普通に入って大学。そうですね。で体育会入れた。はい。なんか体育会入れないパターンとかあるの。うん、ね、ありますね。ね、はい、そうですそうです。けど一応なんかその自分 の, その高校の先生が全然なんか関わりがなかったらしいんですけど、うん、ちょっとつなげてもらって、うん、一応、ああなるほどね。で日ってほら1軍からなんか4軍とか5軍まであるじゃん。そうですね、自分たちの時は1軍がまあ30人ぐらいいたのかな。で2軍の中でなんか ABCD とか分かれてる。1年で入るとまずどこ行くの？自分はその時ってその、うん、まあ、大学入学する前に春休みの合宿をやってるんですよ、うんうんうん、でそこになんかそういうなんですかね、コネじゃないですけど、うん、なんか新入生とかは参加するんですよ、うん、春休みの合宿から、うんうん、普通の一般で受験した子はその存在を知らなくて、うん、普通に入学して入るんですよ、うん、なるほどね、うん、でもまあ知ってるつなげてもらってる人はその合宿から参加すると、うん、そしたら、うん、寮に入れるんですよ。そのバスケ部専用の寮があるんですけど、うん、普通にアパート借り上げてて、うん、そこに春休み合宿した生徒は入れて、うん、最初一軍スタートできるっていう、なんかそういう決まりがあって。そうなんだ。あ、スタートはそこでできるんだ。寮もついて。そうですそうです。へえ。なんで自分はすごいありがたいというか、まあ、すごいいいタイミングというかですね。じゃあ恵まれてたね。そうですね。そういう意味ではね。そこからはまあ大変だったんですけど、ね、大変だった。はい、一軍大変だった。大変ですね。落ちたことない？2軍とかに。落ちそうなことは 2,3 回はあったっすね。それって何、どういうきっかけで落とされるの？今日体の先生やってる吉田さんっていう人なんですけど、その人がまあ推薦で自分が欲しい選手を取ったわけじゃないじゃないですか、自分が。だからそもそもその自分の構想の中には入ってない、入ってないと。どのタイミングでも別に
いつも落とすぞみたいな感じなんですよ。怖っ、恐怖精神。だから、まあ、その時のスタイル、自分のプレースタイルも、うん、まあ、なんかこう、まあ、クロスオーバーしたりとか、うん、ちょっとまあボール長く持ってたりしたんで、うんうんうん、なんかお前そんなバスケは駒沢公園でやってろって言われてました。言われる、はい、言われるんだ。駒沢公園って言われちゃう。ロッカーのせいだね。そう、いやいや、違う。1年生の時にも落ちかけて、うん、で2年生でも落ちかけて、うん、っていう感じでしたね。3年4年はもう安泰だった。3年生の時から逆になんかその自分のスタイルが認められたってわけではないんですけど、うん、なんかまあ一個の形として、だから3年生の時に残りじゃあ10秒ぐらいで、うん、行けっつって、そこで最後、そうです、最後ペジってやとかちょっと決めて、うん、よしよし最高だ。それで満足だったの？いや、なんか、いや、まあまあまあ、それはそれですごい、まあ、楽しかったですけど、ね、まあ、この時間だけは自分の好き勝手やれるんですよ。あ、まあね、でそこからなんか徐々に認めてもらったのか、試合にもまあ絡むようになって、うんうん、3年生からですね。最高順位はインカレとかは？でも16ですね。あ、そうなんだ。そうなんですよ。自分の時はちょうど入学した時が一部だったんですけど、うん、その年に今2部に落ちて、あ、2部落ちちゃったんだ。そうです、そっからずっと2部だったんで、うんうんうん、そういうことね。キャプテンとかやったの？いや、キャプテンはやってないです。また調子のいいやつ。なんか日体のそのキャプテンのシステムっていうのはちょっと難しくなって、はい、なんか1年生が先頭っていうんですけど、うん、なんかそのメニューを聞いてみんななんか集合お願いしますとかいう声出しみたいなやつが言うんですよ。それがなんか違うやつだったんです、うん、自分じゃない、うん、でそいつがそのまま4年だったらキャプテンするみたいな、うん、形だったんで、そういうことね。そいつは別にじゃあ試合も出てないの？キャプテンは。いや、そいつはでも出てたんですよ。で、そ、声いいからね。クイック。そこで最後。そこなんだ。で、そっから就職だ。そうですね。それも普通に就職。就職だけ、うん、やっぱその声がかかって、なるほど、そこでやっと、はい、そういう形になったって、はい、一番なんか楽しちゃいけないところで楽した気がするんですよ。なるほど。